甘みと、うん、で後味のこの香り、うんね、ジューシー感、ジューシーさ、ジューシーさ、もう水分量がすごいで食感、うん、これはいいね。どうも、こんにちは。ココです。スーパーフルーツティーチャーのナオです。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、今回は、はい、ハイブリッド梨の新幹線でございます。出てきました、はい、じゃ新幹線の話する前にね、うん、この間ちょっと僕フルーツエピソードがありまして、この間ちょっと外食してたんですよ。で、まあ、全部食べ終わって、うん、まあ、最後にコーヒー紅茶とか、うん、出たとか出てきて、はい、まあ、持ってくる、まあ、店員さんがいたわけよね。うん、その時にレモンを持ってて、手に、はい、うん、で手を出してくださいって言って、レモンキュッて絞られて、え、手に、そう、手に絞られて、でこすってくださいって言われて、でお絞り出されて拭いてくださいって言ったら、なんかお料理の最後のこの匂いを消すのにレモンの香りをどうぞって言われて、まあ確かにレモンの香りはするし、まあ確かにベタついても何もないねんけど、あ、こういうのがあるのねっていうお店やって。へえ、それは何屋さん、何屋さん。それ言っちゃうとね、もうほんま限定されるんやけど。あ、そうなんや。いや、全然いい。なるほどね。まあ、うん、へえ、そうなんや。そうそう。でもまあ、ええとこですよね、絶対。まあ、いいとこではあるんです。うん、いいとこやったんですけど、はいはい、まあ、そういうスタイルもそうなのがあって。なるほどね。中華とかで、あのフィンガーボールとかな。はいはい。あれも、中華じゃなかったっけ、フィンガーボール。フィンガーボールは、洋食系じゃないんですか。洋食なの、あれは。いや、どうやったっけ。あ、フィンガーボールの中にちょっとレモン落としてたりとかするよね。まあ、香り付けとちょっと酸性にして汚れ落としやすくするのかな。でも中華か、あれ。いや、ちょっとそんなとこ行けへんからさ、うん、なかなか。そっか、中華だと思うけどね、フィンガーボール。ちょっとド忘れしたな、うん、ちょっと俺も、僕もそんないいとこ行かないよ。いや、あんのは知ってんねんけど、うん、あ、どうやったかなって今ふって思った。なるほどね。でもいいよね、ちょっと果物のアロマですよね。まあ、まあ、そういうことがあったというところで、本題のハイブリッド梨、はい、新幹線、もうほんまメジャーです、うん、もうメジャーもメジャー。そうよね。まあ、未だやっぱりこれの前の普通の赤梨とかに、あの青梨20世紀、うん、香水、香水、香水20世紀、はい、の方がまだ出荷量としては多いやんか。まあそうですね。でも、うん、このハイブリッド梨はその時代のこう変わりを感じさせてくれるような機能する梨よね。いや、これ僕ね、撮影前に直先生にちょっと言ったじゃないですか、うん、これハイブリッドって青梨と赤梨のいいとこどれじゃないですか。そうそうそう。いや、こんなん他の果物もできたらええのになって僕が簡単に言ったら、そんな簡単にはできひんで、でけへん。やっぱそりゃそうなんやなって。だってそれは、まあ、一重に、うん、ただ合わせるだけだとできるよ、うん、あのこれとこれ合わせて合わせるだけだとできるけど、それがこの新幹線レベルのちょうどいいとこ、うん、ほんまにこの赤梨の甘みと青梨のシャリ感とさっぱりした感じをもう何余すことなくドッキングさせるっていうのは、ほんまにもう絶望的なぐらい天文学的数字やで。まあそうやねんな。まあそれぐらい新しい品種を作るっていうのは大変なことなんだよっていうことだな。もう労力と時間が膨大にかか、もう労力と時間、もう2回言うけど、労力と時間を膨大にかけて博打をするようなもんなんよ。いや、まあ確かにね、僕はごめんなさい、そういうのを考えずにあっさり、いや、これできたらいいのになって言ってたのは何を言ってんねんっていうのがありましたね。今ちょっと直先生言われてさやなと思って。僕はもう今日本中のこの苗を作ってる農家さんのもう代弁者ですよ、僕は。まあちょっとこの間ニュースでもあったやん、この間2日前ぐらいが見たけど、あのルビーロマンが韓国で栽培されてたやつが完璧 DNA 一緒やって完璧盗まれたやつやいうのになってたね、うん、そうですね、まあ、出てた出てた、まあそう、もう多分そうやろうと思ってるから言ってるんやろうけどね。まあそれぐらい今苗を作るっていうのは ね、まあ、難しいよね。難しいですよ、うん、すいません、もう分かってなくて、はい、もうそういうのもちょっと勉強していきます。僕はね、直先生はもう分かってるけど、僕はまだあんま分かってないの で、 そうです、ね、まあ、その辺勉強していかなあかんなっていうところではあります。はい、勉強してください、はい、というところで、ちょっと今年の新幹線の味のチェックをしたいと思いますので、はい、用意をお願いします。はい、はい、用意してもらいました、はい、った。まあ見た目はね、難しいんですよ、梨は。そうですね、香りは青梨よね、あ、赤よりは。でもそんなさ、あ、まあ確かに近づけたらそうやけど、もうここの距離ではやっぱそんなにないよね、うん、ないね。まあそういうところ、はい、でも梨って前も完熟梨食べた時、はい、口の中での香りすごかったやんか。すごいね。梨はそういうのがあるからちょっと楽しみですね、うん、ですね。はい、じゃあ食べたいと思います、はい、いただきます。いただきます。いや、もうこれはね、鉄板でしょ。美味しくないはずないよ。おいしい。うん、甘い。
うん、甘みと、うん、で後味のこの香り、うん、ジューシー感、ジューシーさも水分量がすごいで食感、うん、これはいいね、もう完璧、うん、まあいいとこ取ってるよね、いいとこ取り、まずこれ本当にこれこそまさにいいとこ取りっていう、なし、うん、好きな人はこういうのが好きなのな、うまいな、それにでも、うん、まあ、外さないね、うん、そうですね、これ多分糖度胡椒かかってるんじゃないかな、あ、そうなのかなっていうぐらいブレない、うん、ブレないね、多分箱にも特に書いてないんですよ、糖度保証とか光センサーとか書いてないんやけど、うん、まあ、それでもこんだけブレへんっていうことは、まあ、何か基準もあるんやろね、きっと、うん、一回調べてみようと、そうだね、うん、値段も、まあ、そこそこ今まだしますよね、そうですね、今で500円、まあまあええねんな、そんな、まあ、500円、もうちょっとやな、そうですね、もうちょっと下がるかな、下がります、うん、でもうちょっとしたらまた品種変わって、まあ、同じクラスぐらいのハイブリッドなしが秋感染とか出てくるんで、出てくるからね、そうなるとまたちょっと値段下がるよね、っていうとこですね、あのやっぱもう最初にも言いましたけども、このハイブリッドなしのいいところは結構ほんま失敗しないっていうところが安定して買いやすいってところでね、うん、たまにねやっぱ中なしとかでも青なしとかたまにやっぱちょっとあるじゃないですか、失敗がね多少は、うん、その辺がないっていうところがまあ安心して買えるようなところのメリットかなと思います、はい、安心ですね、まあ、これブランドや、ブランドもやからね、ブランドフルーツなんでやっぱりこの外さないっていうのは大事ですよ、まあ、ギフトでも使えるし自分でも、はい、ちょっとしたご褒美に食べれるし、うん、っていうところの、そうですね、だもんですね、なかなかでも一玉なしで500円って自分が買うのに出すのはちょっと高いもん ね、まあ、そうやね、やったらやっぱりギフト向けよね、まあそうやね、うん、で味はおすすめ付きやから、そうやね、送っても完全に喜んでもらえる、だから何こんなに美味しいって思ってもらえるっていうのはもう値段以上の価値ありますよ、あとはそうなんです、僕らからしたらさもう新幹線当たり前みたいなさ、秋幹線当たり前になってるけど、うん、まだ世の中からしたら、うん、あ、え、なんだこんななし、こんな名前なしあんのみたいな感じの、そうですね、かもしれへんし、はい、特にご年配の方とかね、なかなかこういう新しいものに手出さない方多いんで、はい、そういう意味では喜んでもらえるかもしれないね、はい、まあ、そういった用途もありますんで、はい、ハイブリッドなしぜひお買い求めいただけたらなと思います、うん、はい、はい、なところでいいでしょうか、はい、はい、で次回もよろしくお願いします。